思いました。内定が出てない状態でクイズになって変更も遅れたりっていう風になってきてるんで不安はあります。大坪さんの通う関西大学では今月17日、学生の感染が確認されました。大学は休校中です。こうした中、企業を集めた就職説明会が大学で開かれました。あれ眠たくなっちゃったのみやちゃん。みやちゃん今日も優しくすれば気持ちいいんだね。